私、中島と申します。今日はですね、Excel センシングということでですね、一応最初は概要を説明して、具体的にはオペレーションをやってみて、こんな感じだなと分かっていただいたら、この次皆さんに実際に自分のところにある手元のものを、動かしてもらうと。で、具体的なセンサーが5つほどついてますので、それでですね、まずは動かしてみるということをやりたいと思います。その Excel でですね、オペレーションで、グラフとかそういうのができると。一番最大の特徴はですね、変換式とかそういうのがですね、Excel の数式として表せるということが最大ですね。そういう特徴をですね、これからちょっと説明していきたいと思います。概要と特徴ということでですね、今申し上げたようにですね、通常今まではですね、ラズベリーパイとか使ってたんですけども、通常のパソコンでですね、できるので、非常に身近だということで、直接グラフ表示もですね、皆さんが常々やっている Excel のグラフ表示と非常に同じなんでですね、非常に扱いやすいかなというふうに思ってます。一応 Excel としてはビジュアルベーシックの関係で2016以降ということにさせていただいています。で、データ周期なんですけども、なるべく早いに越したことはなかったんですけれども、やっぱりビジュアルベーシックを使っている関係上ですね、いろいろ全に落としながらソフトをシンプル化したですね、0.1 秒まで一応動くようになったということで、その程度は動くということですね。で、入力信号はまだアナログだけなんですけども、0.5V の2チャンネルのアナログ信号を入力することができます。で、お手元に届いているものはですね、ここにありますように、まず明るさセンサーですね。これ非常に明るさとしては使いやすくて、電圧信号で出てくるんでですね、この明るさ信号。それから、サーミスター温度計。これはですね、温度計っていうのは0、100V とかいろいろあるんですけどもですね、サーミスターっていうのは非常に、検出端が小さくてですね、物に貼り付けることができるので、非常に有効性が高いです。ところが、サーミスターの変換式っていうのは今までですね、やっぱり温度に直すのがかなり苦労するんですね。で、私も温度に直したことはありません、今まではですね。単なる電圧変化ということで我慢してたんですけども、今回は Excel を使うことによって、きちんとした変換式でですね、正しい温度を表示するということができるようになりました。あと、赤外線、これは人感センサーで、いろいろな自動化するような時に便利なもの、人感センサー。あと、通常の温度計、IC タイプのというのは温度計ですね。環境温度を測るということです。あと、私としては、常々使っているホールセンサーですね。時間を測るということでと、学校等ですね。そういうのでは非常に見えないものを見える化するということで非常に有効じゃないかというふうに思っています。先ほど申し上げましたように、信号はですね、物理変換式をですね、X の数式として入力することができるんで、非常に使いやすいかなというように思っています。また、移動平均という機能もつけてありますので、リップの多いものはですね、少々移動平均を入れてですね、少し平滑化するということがいいんではないかと思います。通常は、移動平均1にすると、移動平均がないっていう状態ですけども、数字を小さくするとですね、0.5 とか 0.2 とかいうとですね、かなりの平滑ができることになります。そういう意味で、ぜひですね、身近なものとしてですね、簡単にまず測定してみるというところにですね、使っていただけるとありがたいなというふうに思っています。トップにもありますように IoT と名付けましたのはですね、やはりまずはデータ化するということが大事だと思ってまして、データ化するとそれをどう利用するかという、つまり IoT の領域になると思うんで、ぜひですね、身近なもので測定を開始していただきたいというふうに思います。これが操作画面ですね。後から皆さんにやっていただきますけども、概略どんな感じになってるかなっていうんで、一番はですね、こういう形で表示されますと、データ表示と一番使い始めは大事なんですけども、データ1チャンネルと2チャンネルと、それからこれはシリアル番号、シーケンス番号ですね。これシリアル番号で、これが刻々測定値は変わってくるということになります。で、先ほど申し上げましたポート番号っていうのはここですね。これが4とか5とか3とか、そういう形で設定、します。これを設定しないと、USB のそのターゲットのモジュールに乗っかるデータを拾えないということになります。
で、これが0.1 秒ごとのスキャンということで、0.1 秒ごとのスキャンの時は 0.1 と、あるいは1秒の時、あるいは10秒という形で、ここに設定します。で、グラフの端から端までのですね、表示時間、これをですね、分単位で表示します。で、これが1分ですね。0時間で1分という形の時は1と書くと。1時間の場合には1コロン00と。こんな感じで、時間を設定します。で、ここは非常に使いやすいところですね。スケーリングの範囲はここで設定することができます。一番のベースのところと一番最大値ということになって、0からこれだと5000ということは0から5000ミリボルト。ミリボルトの場合ですね。のになります。で、こちらの場合は温度なんで、後で温度なんで、温度の場合は、0、50度でもいいし、0、100度でもいいし、ということで、ここに設定します。で、ここに設定を変更したらですね、必ずこのセットデータセーブという、そうすると、ここに設定された値が記憶されて、次回呼び出したときに、この設定値の状態で呼び出されます。で、あと、イニシャルセットっていうのは後から出てきますけども、いろいろ計算式とかそういうのを変えたときにですね、そういうものは最初イニシャルセットやって、変えましたよっていうことを教えるということです。こんな形で、一応操作画面があります。で、通常はこの操作画面をグラフの表示下の方に置いといて、状況をよく見ているということになります。あとはこれはさっき説明したので割愛します。で、ここにちょっと書きましたけども、ここにバツがあります。これはこの操作のユーザーフォームですね。ユーザーフォームを閉じるという操作です。で、もちろん閉じる場合に、セーブする場合にはここを閉じます。で、単なる、このユーザーフォームを閉じる場合、ここを閉じても計測は止まりません。計測はずっと計測してますけども、一応、Excel の表示をすると、Excel の操作をするという時には、一応これを閉じないと、操作ができませんので、操作すると。で、本格的にいろいろいじるというときは、ストップ&セーブをして、VB を止めてしまって、それから、数式を変えたりするということになるかと思います。はい。じゃあ、センサーの設定と接続ということで、具体的にどんな設定になるかということでですね、見ていきましょう。皆さんのお手元にある、これが、センスモジュールですね。ここにですね、1チャンネル、2チャンネル、これが入力です。ここは入力です。だから、ジャンパー線をここから出して、どこにつなぐかということになります。で、初期設定はですね、1チャンネル目。これが1チャンネル目ですね。橙色のケーブルがついている。これが1チャンネル目です。で、これが今、硫化カドミウムというところに接続。これですね。下に読むと、これです。接続されています。つまりこれ明るさですね。明るさ信号ということになります。で、2チャンネル目、これが青いケーブルです。青いケーブルは今はサーミスタにつながっています。で、一番スタートはですね、まずこの2つのセンサーを使って、皆さんに体験をしていただくということになります。で、それが卒業しますと、その後ですね、温度とかホール素子とか、あるいは、赤外と、赤外センサーになりますけども、このジャンパー線をつなぎ替えます。つなぎ替える場所は、このちょうどそこの、ピンソケットのところに名称が書いてありまして、温度計ですと、温度と書いてあるここですね。それから、ここにホール素子がありますけども、このホール素子ですと、ここに書いてあるので H、次回と書いてあるんですけども、ここですね。ここに挿すということになります。これはこう設定がするということということで、これを指示に従って、設定がしていくということになります。で、後ろの方にですね、赤外センサーが同じようにこういうふうに書かれてますので、赤外センサーを使うときは、この赤の赤外というところの人感というところにつなぎます。で、可変電圧を設定する場合、いろいろチェックしたり、グラフがちゃんと動くかなというときには、この VR、可変の抵抗っていうんですね。こういうことをここにつなぐということになります。はい。で、これは全体の構成ですね。今説明しましたピンソケットがこちらになります。外れたときはですね、こう、つなぎ直さなくちゃいけないんで、あるいは外したときはつなぎ直さなくちゃいけないんで、ここにですね、一応、方向性があるものはですね、方向が書いてあります。この方向に合わせてやってください。
で、硫化カドミウムとサーミスタは、これは方向性ありません。どちらの向きに刺しても同じです。方向性ありませんので、そのまま刺して結構です。ただし、温度計とホール素子はですね、方向性があります。そういう意味ではですね、温度計の場合には、湾曲した方が向こう側ということで、手前がフラット側ということになります。だからホール素子の場合には逆にフラット側が向こう側で、手前が、文字が書いてある面なんですけども、こういうふうに、ちょっと角張った形の方を前面にして指すことになります。それから、赤外も書いてある通りですね。こんな感じで説明するということになります。火炎抵抗器はこれも、ハンダでついてますので、その通りということで、火炎抵抗器は右に回すと、電圧が上がる方向ということになっております。これが全体の、構成と。で、ここにですね、液晶表示があって、ここにはですね、検出された時の電圧が表示されます。これは生の電圧ですね。生の電圧が表示されます。ということで、1.099 とか 2.492 とか、こういうのは電圧を読むことが、直接電圧を読むことができます。そういう意味では、電圧レベルでもおかしいなという時には、これを見てチェックすることになります。で、あとはこれは先ほどの USB の、コネクタというようになります。で、これが測定例ですね。まずは、グラフシートっていうのはこんな形で、グラフ表示されます。それから、各、ワークシートですけども、データとグラフと EQU、イクエーションですね。と、あとファンクションと、こういうふうにあります。使うのはこの4つです。で、この中でですね、データというのは、測定した結果のデータが格納されるということになります。それから GR はこれはグラフですね。このグラフ。それから、イクエーション。EQU と書いてあるのは、ここにいろんな設定をします。ですから、これが一番大事だということになります。後から細かく説明いたします。で、そういう意味でワークシートがいろいろありますので、それをクリックすることによって、今の状態を調べると見ることができますし、各種設定をしてください。はい、これがEQU という、一番重要な設定する画面です。で、一番上の行にですね、1チャンネルの、データとですね、それから設定関係です。で、次の行が2チャンネル目というふうにあります。で、あとそこで、それ以外に、ページ外の時にデータをセットするか、グラフを記録するかどうかっていうんで、N とか ES とか、こういう設定するとか。それから今は AD 変換しかないんですけども、AD 変換の場合は、逐次ですね、いろんな変換をするという場合に、この2、3、4と今後増やしていきたいなというふうに思います。で、下の方が、これがですね、設定の式です。例えば1から番号で、この番号を設定する。この番号をですね、実は、ここの変換式のナンバーとかありますけども、ここに設定することになります。ということで、1から、これをどんどん増やすことができます。で、現状は12ぐらいまでをあらかじめ設定してあります。で、今回のスタートとしては、1番目の硫化カドミウム、それから2番目は火炎抵抗、3番目はサーミスタという、こんな感じになってますので、現状は1と3というのをセットしています。はい。で、その横を見ていきます。これが式ですね。これが一番今回の大事なところで、電圧を求める、つまり、10ビットのデジタル変換された後の物理量を直す式をですね、ここに入れていきます。明るさセンサーの場合には単に電圧ということ、本当はルクスとかですね、その辺に、直せばいいんでしょうけども、今回はまだそこまでいくつに電圧表示ということでなっています。で、その右の方をずっと見ていきますと、メモリの下限値、それからメモリの上限値、それから、表の名称、それから Y 軸の名称、こういうのをあらかじめここに設定しておくとですね、グラフを書いたときに、ここに設定された値が、あるいは名称がですね、そのままグラフの名称として記録されます。そういう意味で非常に、使いやすくですね、進歩させてきております。で、あと、ここもう一回戻りますと、そういう式をやりますと、こういうところの Y 軸の名称、こういうのが入ってきます。ですから、設定ってやりますと、
こういうところにですね、イニシャル設定とこういうところに数字が入ってきます。で、ずっと横を見ますと、我々がもう気にし、設定しな、見なくちゃいけないのはこういうところですね。移動平均はここです。ここに1から、0の間の数字を入れます。で、1というのが移動平均なしの生のデータがそのままグラフ化されるということになります。で、これが先ほどの変換式で、ここのナンバーですね。それから後が出てきますけども、補正の関数というのがあって、通常は0でいいんですけども、どうも別の構成域で構成してみたら、ちょっと測定値がずれてるねというようなことがあります。でこういう場合はですね、ある程度のちょっとした補正を入れる必要があるということで、その構成カーブを入れるということで、ここでそのカーブを設定することができます。後から説明いたします。これがですね、ここにありますのが、Excel 潜水モジュールで、この USB のケーブルでパソコンにつなうことによって、Excel を使ってグラフ表示をリアルタイムに行うというものです。で現在、今ここにですね、グラフ表示が出されています。今は明るさと、それから温度、サーミスターということを測っています。じゃあ、今、温度を変えてみます。はい、今、サーミスターを手で触りました。上がりましたね。で、離します。で、温度が下がった。同じように明るさセンサーもこうやりますと明るさが変わります。こういう。このようにリアルタイムに Excel にデータが取り込まれ、後から Excel のデータをですね、いろいろな形で、再グラフ化するということもできます。以上です。